。よろしくお願いします。今日はいいです。イエーイ。じゃあ勢いよくいきますね。よろしくお願いします。ピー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 ピ
そんなにイライラしてるの？そんなに急いでも時空は急いで回らない。それよりもっと寛大なところで生にしておくれよ、歌ってくれよ。さっきからずっと
言いかけてやめた言葉を聞かせてくれよ。列車は今日も走ってる。僕たちを乗せて走ってる。寝台列車ゆらゆら夢の中でもリバプールまで30分シカゴ経由なら15分君の住んでる街ならば2両前の窓際の席座世界